里崎チャンネル。こんにちは。こんにちは。さて、佐藤さん、はいはい、日本代表が、侍ジャパンで、ね、選ばれましたね。選ばれましたね。今度ね、プレミア12に向けて。はい、だいたいこう一覧見たんですよ。はい、前言ってたじゃないですか、日本代表、まあ、佐藤さんの好みですけど、うん、森選手と甲斐選手と、うん、まあ、相澤選手じゃないかみたいな。ね、はい、うんうん。で、私もやっぱ森選手入るんじゃないかなと思ったんですけど、うんうん、入ってないですね。まあ、入ってないですね。はい。はい、で、やっぱり、まあ、筒香選手とかも入ってるかなと思ったんですよ。はい、入ってないと。はい、これ、なんでなんですかね。選ばれそうな人たちは、はい、事前に選ばれた場合、参加する意思ありますか、はい、イエスはノーを聞かれるんですよ。選ぶ前にですか？はい。へぇー。で、それで、はい、選ばれたら参加します。体の具合とか、はい、いろんな理由で、うん、参加できないんで、選ばないでくださいっていうところです。はい。え、自分選ばないでくださいっていう人いるんですか？はい。僕は2009年の WBC 断りました。はい、へぇー、そうなんですね。はい。2008年、北京だったんですけど、はい、僕2008年の出だしで肘故障してたんですよ。はい。で、それで、まあ、治って、北京行ってっていうのも、うん、まあ、体が正直きつかったんで、うん、次のシーズンに向けてしっかり準備したいっていうのもあったんです。WBC って2月に始まるんで、はい、やっぱ前倒しで全部準備しなきゃいけないっていうことと、で、僕2005年から2008年終わるまで、ほぼ休みなく働いたんですよ。2005年が、はい、日本一になってアジアシリーズで、うん、で、2006年、うん、WBC じゃないですか。ああ、ありましたね。オフほぼ休まないで WBC 行ってんです。で、2006年のオフは日米野球戦って、2007年始まって、うん、今度はシーズンオフ、12月頭まで、はい、北京五輪の予選台湾でやってるんですよ。わ、でそれで2008年、はい、肘痛めながら、はい、北京オリンピック行って、うん、シーズン終わってっていうところで、はい、まだ WBC ってなると、はい、正直その WBC1 回目行ったから分かるんですけど、負担、どれだけ体に負担が大きいっていうのも分かるんですよね。うん、万全じゃないのに行きますって言えるかっていう、その無責任さも感じたんですよ。うん、肘のもまだ万全じゃないし、はい、そこで行って、あ、ダメでした、じゃあ迷惑かかるじゃないですか。はい、途中で怪我したりしてバタバタするのは僕は2006年の時見てるんで、うん、ってなったらもう最初から行きませんって言ってた方が逆にこれは親切なんちゃうかっていう、へー、体も万全じゃないし、はい、ところで断ったんですよ。え、その時もその選ばれてから僕は行きませんじゃなくて、もうあらかじめ行きませんって言ったんですか？そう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 。へー、それは出られますかっていう、やっぱりあって選ばれたら、はい、っていうのが来てて、で、僕はボビーに呼ばれて、佐藤本当にいいんかって言われて、はい、いや、もう体もきついし、はい、行ってできませんって話になんないんで、はい、そんな日の丸軽くないんで、はい、だからもうシーズンに向けて、うん、僕は今年はもう頑張るんで、辞退しますって言ったんですよ。2006年の WBC の時も、うん、まあ、初めての大会だってよくわかんないし、はい、2月3月になるんで、うん、まあ、調整が難しいっていうのもあって、はい、行かないっていう選択した人も結構いたらしいですよね。うん、でその時に、王さんがその時監督で、はい、これはもう聞いた話なんですけど、はい、言った言葉が、うん、選ばれた選手が日本代表やっていう、だから選ばれてここに来たやつが日本の最強チームなんやって言って、はい、なるほど、まあ、断った人とかもいるけど、はい、結果来た人が日本代表だって言って、そうです、怪我もあるだろうしね、はい、いろんなことで断った人もいるかもわかんないけど、うん、今いるやつらお前らが日本代表やっていう、でも選手としてはやる気になりますね。そうそうそう。だから今回も、うん、多分そのシーズン戦ってきてるんで、うん、まあ、体の具合とかもあると思うんですよね、はい、でそこで行きませんっていう選択を最初にした選手もいると思うんで、うん、ファンの人からすると、なんであいつ選ばれてないのとかっていうのあるかもわかんないですけど、うん、そこはいろんな意味で、選ばなかったんじゃなくて、はい、今回は辞退したっていうところもあるかもわかんないですね。まあもちろん選ばれなかったがあると思いますけど、はいろいろ複雑な事情がありますよね。筒香なんかもね、今回。だから多分ね、筒香ポスティングでメジャー移籍が発表されたじゃないですか。はい、だからそこで、それで忙しいかもわかんないですよね。なるほど。そのチームを探すとか、はいはい、その渡米するとかの忙しさっていうのが、はい、あるかもわかんないですよね。まあそういうところで今回お断りっていう可能性もあるってことですね。そうですね。やっぱりいろいろ事情が忙しいっていうところはあるかもわかんないですね。じゃあもしかしたら確定はしないですけど、森選手とかも断ってる可能性はあるってことですね。そうですね。まあ体がきついとかね。何か怪我をしながら今プレーしてる可能性もある。はい、でもそれが周りにはわかんないようにすんのもプロなんで。そうですね。バレたらダメじゃないですか。すっごい痛い。はい、もう全然ダメですって見せるとそこ疲れるじゃないですか。そう本当に痛いとこあるけども、うん、見せないっていうのもプロなんで、はい、見てるだけじゃ分かんないパターンもありますけど、本当はすごいどっか痛いところを持ってるっていう可能性は十分ありますよね。へえ、なんか隠しながらバレないようにやるプロってなんかかっこいいですね。それシーズンに向けて。いや、普通ですよ、普通。そうですか。
なんか、ちょっとミスした時も、うん、何ミスしてるんやって言われちゃうかもしれないから、うんうん、いや、だって腰痛いんだもんなとか、ちょっとプレイしながら、なんかこうやってやっちゃう。いやいや、もうそんなやつはもう出ないでいい試合。もう出て、一緒にやって出てほしくないです、そういうやつ。でもね、はい、今回はね、まあ、阪神とロッテは誰も選ばれなかったみたいですけどね。そうですね。はい、どうですか元ロッテとして。よろしかったないですよね。選ばないのが悪いわけじゃないんですよ、はい、選ばれないのが悪いんで。そうか、でもやっぱりね、ファンとしては各12球団ファンがいるじゃないですか、うん、1人はオールスターじゃないんで。あ、まさかオールスターに。そんなね、日の丸ね、安くないんですよ、はい、そうですね。そんな誰でもつけられるような、そんな、はい、でもどうですか、ロッテの中にこの人だったらいけたんじゃないかって。いない。そうですか。ちょっと考えようか。はい、考えてください。いますよ絶対。いないね。いないですか。じゃあ阪神は好みだね。選ばれてもいいぐらいの方いらっしゃるわけですよね。だからまあ岩崎とか、はい、長杉ね、はい、とかはまあ選ばれても面白かったかなっていう、うん、ところはありますけど、はい、何回も言ってるでしょ、はい、好みなんですよ。そうですね、はい。監督の好みなんですもんね。そうです。だからそこは、うん、しかもまあ、今年の投手陣で言えば、はい、結構先発型結構ね、うん、岸、山岡、山口、はい、今永、大野、高橋礼、千賀、山本っていうところのね、はい、先発 で、中継ぎで言うとね、松井、山崎康明、うん、で、森原、中川、田口ですよね。はい。楽天がね結構入ってるんですよ、はい、だからまあ長川と田口入れちゃったんと、はい、松井裕樹入れちゃったから、はい、まあ、岩崎が落ちたんでしょうね。そういうことですね、はい、あと佐藤さん言ってたじゃないですか、僕だったら山本由伸抑えにしますって言って、なんかそんなニュース出てませんでした。出てました。はい、見る目ありますね。まあ、ちょっとないと思いますけど、稲葉さんがね、あの動画見たんじゃないかと思っちゃいました。見るわけないっしょ。見るわけないっしょ。見て参考にもしないでしょ。それは思ってたんですよ、はい、稲葉さんも、ね、うん、ね、考え方がそこはちょっと似てたってことなんですね。そう見るわけないっしょ。まあ見るわけ、見た可能性はありますけど、まあ、ありますよね。可能性はね、はい、可能性は無限なんで。そうですよね。それをないって断言するのもね、うん、逆に僕がおかしいんで、はい、見たかもしれないですけど、はい、参考してない、したのかな。したからすごくないですか。影響力あるっすね。ありますね。いや、これ全然わかんない話ですけどね。やっぱこういう代表に選ばれると調整とかそういうのもやっぱり大変なんですか。休めないっていうのと、うん、プレッシャーの中に行きますよね、はい、あとまあ国際大会ボールが変わるんでそれに対応しなきゃいけないんで、まあまたそこも難しかったりとか、はい、っていうところはありますけど、うん、まあ今回のプレミア中に、うん、まあ、オリンピックの予選も兼ねてるんですけど、はい、日本はもう出場枠持ってるんで、うん、勝とうが負けようが関係ないんで、はい、まあ、そこまでプレッシャーはかからないと思いますけど、うん、まあ、前回ね、はい、敗れてるんで、うん、韓国優勝できてないというところを考えるのと、はい、また来年のオリンピックに向けての前哨戦として考えると、まあいい結果では行きたいですよね。はい、どうですかメンバー見て、いけそうですか。いや、日本の野球世界で一番強いんですよ。僕2017年の WBC も現地で決勝のプエルトリコとアメリカも見ましたけど、はい、勝てましたよね。そうですか。普通に、でも、はい、これがここからがすごい大事で、はい、そんな大差はないんですよ、うん、はい、実力に大差はないと。大差はない、はい、じゃあその時に結局何で決まるかっていうと、はい、ミスしたら負けるんですよ。一つの誤差で負けるんですよ、うん、完璧なものを求められる中で完璧なものを出したチームが勝てる、うん、でも日本がもし完璧なものを出せば普通に世界一になる力は十分あるんですよ。もう間違いないですよ。勝つのはもう当たり前です、はい、当たり前。その中でミスしないことが大事だ、うん、まあミスしようと思ってしてるわけじゃないですけど、うん、でもだからってミスしたら勝てないんで、はい、勝負どころのミスはしっかりカバーしてる、はい、でも楽勝で勝てますよ。本当です本当です。楽勝ですか。だって、はい、過去の野球の大会見てても、はい、まあメダル取れなかったり優勝できなかったことはありますけど、はい、ベスト4を逃したこと一回もないんですよ。あ、まあでも絶対に上の方は、ね、ベスト4は絶対残ってるんですよ、っていうことはもうベスト4まで残った紙一重なんで、はい、うん、あ、そっか、はい、惨敗した時とかないんで、はい、ね、2017年も準決勝行ってますし、うん、その前の2013年も準決勝行ってますし、うん、北京も行ってる、アテネも行ってる、シドニーも行ってる、うんうん、ね、2009年世界一、2006年世界一、はい、っていうところも考えても十分勝てます。じゃあ今回も優勝ということで。そうですね、はい、
間違いない。